虚空遍歴その第121回、13-4、続きから。足も5月まで大阪にいました。前蔵はさらに続けた。中の芝居で役をもらっていたんですが、今度加賀の山中で興行する話が決まり、そこで一座と落ち合うことになっているんです。どうでしょう、師匠も一緒にいらっしゃいませんか。しかし肝心なのは私の浄瑠璃が役に立つかどうかで。何をおっしゃる。仙蔵は高調子に昼夜の言葉を遮った。役に立つも立たぬも板にかければ大当たり間違いなしですよ。それをぜひこの仙蔵にやらせてください。お願いします。と仙蔵は両手をつき頭を下げた。ああ手を挙げてください、と昼夜は照れたように言った。あなたさえよければもちろん足の方から願ってもやってもらいますが、まだ本があらすじだけで芝居の台本は誰か作者に頼まなければなりませんからね。二人でやりましょう。それだけ筋がまとまっていればあとはセリフをつけるばかりでしょう。下手な作者などより二人で工夫してやる方が息が合っていいと思います。昼夜は圧倒された。仙蔵が彼の浄瑠璃に感動したのは紛れもない事実である。おとよが泣いたことを挙げるまでもなく、仙蔵の深い感動は語っている昼夜の胸へ直に響いてきた。それはさして驚くほどのことではなかったが、仙蔵の示した積極的な情熱、すぐにも自分で舞台にかけたいというその意気込みに圧倒された。あなたがそういうのならやりましょう、と昼夜はうなずいた。実は今日で一度失敗した後、台本も自分で書いてみようとは思っていたんです。伺ったらあらすじがもう台本になっていますよ。山中へいらっしゃいますか。行きましょう、と昼夜は答えた。お前に一杯やろう、おとよ、と仙蔵が言った。お前は大変なことをやった。これで加賀の芝居は天下に名をあげるぞ。いただきます。おとよは杯を受けて恥ずかしそうに言った。私そそっかしいからいつでもヘマなことばかりしてしまうんです。ごめんなさい。何かまたしくじったのか。あら嫌だ、太夫さんが今大変なことをやったって。昼夜が吹き出し、仙蔵も声を上げて笑った。それから半時余り後、自分の座敷へ帰った昼夜はいきなりおけいのそばへ行ってその肩を叩いた。できたら抱きしめたいといったようなウキウキした顔つきでおけいの目を見つめながら、またとね、巡り合わせだったよ、と言った。私のせいになさらないで。山中へ行くんだ。山中へ行って月の里歌を芝居にするんだよ。私のせいになさらないでね。何がおけいのせいだ。お座りになって、とおけいが言った。あなたがそんな風に元気になると私はまた帰って心配になって、自分が何か悪いことでもしたんじゃないかっていう気がしてくるんです。昼夜は座って言った。水をくれねえか。おけいは水差しから湯飲み茶碗に水をつぎ、昼夜に渡しながら、どういうことなのかと改めて聞いた。昼夜は水を飲み干してから仙蔵との話をざっと語った。その芝居が金沢ではなく山中などという聞いたことのない土地で上演されると知って、おけいはいぶかしく思った。それには訳があるんだ。昼夜は仙蔵から聞いた通り、金沢では芝居興行が正式に許されていないこと、そのため上方から役者を呼んでも山中とか山城などで興行をするのが古くからのしきたりであることなどを話した。そう。おけいはうなずいた。それでその松島さんという太夫さんはどうなんですか。こっちにも大名台とか座頭とかいう格式はあるんでしょ。わからねえな。わからねえが相当な格式だということは確かだ。もっともそんなことはどっちでもいい。わしの浄瑠璃を本気でやりたいという打ち込み方が気に入ったんだ。彼ならきっとやり抜くと思う。
せっかくの話に水を差すと思わないでください。私気になるんですけれど、今日のこともありますから、あんまりそう一途になっていただきたくないんです。酔っているからさ。昼夜は微笑した。おけいが気をもむほど有頂天になっているわけじゃねえ。ただずいぶん久しぶりで仕事の話をしたのと、少し飲みすぎて酔っているだけだ。山中へはいつ立ちますの？先祖は明日立つと言っている。山中で落ち合う約束があるんだそうだ。おけいさえよければ俺も一緒に立ちたいがね。私はあなたのおっしゃる通りよ。分かってるくせに。それで決まったと昼夜が言った。水をもう一杯もらおう。明くる朝早く、三人は府中の宿を立った。カゴの乗り継ぎで、その日は福井の城下に泊まり、明くる日は越中の大聖寺、そして三日目の昼頃に山中へ着いた。大聖寺は金沢の師範、前田家七万石の城下で、繁盛な土地だったから、その町を離れて山の中へ入るとき、おけいは言いようもないほど心細くなった。北国街道の旅そのものが、初めから心細く、裏寂しい日の連続だったが、今度は昼夜の浄瑠璃が興行されるという大事なことが控えているため、そんな山の中へ入ってゆく気持ちが一層めいったのであろう。けれどもカゴがついてみると、山中には出湯があり、大聖寺川に沿って大きな湯治宿が軒を並べ、硫黄寺の境内で操り芝居があるという。看板や旗も見えたし、往来も人や籠でにぎわっていたから、おけいの心細さもいくらか軽くなるように思えた。宿は吉野家といい、川とは反対側の道から一段高くなったところに立っていたが、川の近くに別棟の浴場もあり、そこからは流れの速い川を眺めながら、出湯に浸ることができるようになっていた。松島千蔵は二人を吉野家へ入れると、宿の前で別れていったが、一時ほど後三人の役者を連れて戻り、昼夜に引き合わせた。嵐三右衛門、山下神蔵、中村与三郎。与三郎は立尾山だということであった。江戸や京大阪では、夏はでっち芝居などといって、わしな役者は舞台へ出ないものですが、と三右衛門が言った。この土地は湯治場でもありますし、夏はかえって客の入りもよく、上方から名の知れた太夫衆が来るのも、大抵この季節に決まっているようです。ここは40年くらい前から、いろいろな興行が盛んに行われだしましてね。と仙蔵も言った。この山中と山城というところは興行地としてかなり広く知られているんです。それからさらに、これまで来演した上方役者たちや上演された芝居のことなどが話し続けられた。13-5、今興行している操り芝居が打ち上げになるのはあと10日のちだということで、仙蔵の一座は稽古にかかり、昼夜は浄瑠璃の全曲の仕上げにかかった。5月の下旬に入り、山中は湯治客でにぎわいだした。農繁期で土地の人たちは少なく、金沢とか福井とか、京大阪、名古屋などからの客が多く、夜になると大抵の宿屋で三味線や歌が聞こえた。ここでは獅子と呼ばれるユナがいて、なかなか芸達者なものが多く、山中武士という土地の歌が客に喜ばれ、その歌の聞こえないことはないくらいであった。情のあるいい歌ね。とおけいはたびたび言った。一度呼んで歌ってもらいましょうか。そうだな。聞くとすれば注文がある。と昼夜は言った。おとついの晩かな。このうちへ来て歌った中に多分ばあさんだろう。ちょっとしゃがれてはいるが、艶のある声でしっとり歌った女があったろう。ええ、すぐ向こうの座敷でしたわ。あの女が呼べるなら聞いてもいいな。おけいが女中に尋ねてみると、その人は菊五郎という名で、ここの女たちに
山中武士を教えている師匠格だと分かった。千蔵一座は興行元のまかないで川風呂という宿に泊まっていた。昼のうちは芝居の稽古を続け、夜になると千蔵が吉野家へ来て昼夜と意見を交わしながら背に砕く月の里歌の本に書き入れをした。虚空遍歴その第121回13の5途中まで。2021年8月19日。この続きはまた次回。